日本は漫画家の寿命が長いです。これが日本の漫画の長所なんだけど、ところで韓国の漫画界は未だに漫画家の寿命が短いです。なぜ短いのでしょうか。いろんな理由があるんでしょうね。一応一つ考えてみることができるのは、皆さんは日本の漫画家より遅くデビューして早く終わります。軍隊も行かないといけないし、大学も行かないといけないですよね。漫画家のデビューが遅いです。出遅れたが寿命も早く終わります。寿命はなぜ早く終わるのでしょうか。それもいろんな理由の中で一つが、この業界が10年ごとに地殻変動をします。これを韓国漫画10年周期説と言います。もし聞いたことがある方いらっしゃいますか。私が2012年に韓国漫画を研究していて、これらの歴史を整理してみると、約10年ほどの間隔で大変革が起こることに気づきました。私が10年周期説を大学教授の同僚に話したら、おお、本当にそうだねということです。これからは私が韓国でこんな話はもうしないから、その方が10年周期説についてのお話を続けてくださいました。ところでこの前に日本ヤフーで日本人が書いた記事で、韓国漫画10年周期説と出るのです。回り回って日本まで広がりました。10年周期説を簡単に説明しますと、1970年代にはハップドン時代、ハップドン出版社時代というものがありました。ハップドン出版社時代が終わり、1980年代にデボンソ時代が始まりました。この時代には作家が出版社も作りました。1970年代のハップドン時代は、ハップドンというたった一つの出版社が韓国の漫画界を全て支配していました。それで正確には完全に支配したわけではなくて、1970年代にスポーツ新聞が漫画事業に参入し、ハップドンと激しい競争をしたことがあります。1980年のデボンソ時代は、超人気作家たちが出版社を立ち上げます。物価に対する漫画家が韓国史上最も金を儲けた時代は、今ではなく1980年代です。そして1990年代は、私とここにチェ先生がデビューされた雑誌時代がありました。その次に2004年から Webtoon 時代が始まりました。それなら Webtoon 時代は10年周期じゃないんじゃない？ 2004 年から2024年まで何の変革もないんじゃないか。驚くべきことに Webtoon が最も正確に10年周期であっています。2014年に大変革がありました。その大地殻変動は何か、有料化という地殻変動です。有料化はどのように起こったのでしょうか。有料化はレジンコミックスの誕生によって起こりました。それから10年、2024年には何が起こったのでしょうか。実は私は2020年頃から、次に Webtoon に地殻変動が2024年頃に起きるかな、こういう風に思って、それで韓国の Webtoon 業界の知り合いとこれについて話し合い、準備をしなければならない、そういう話をしました。なので私は Webtoon がグローバル化されて起こるだろうと思いました。こういう見通しをしました。しかし Webtoon がグローバル化するにつれて地殻変動が起きたのではなく、グローバル流動性の時代が終わり、スタートアップへの投資減少が Webtoon 業界に対して地殻変動を起こしました。年度はだいたい当たったんですが、予想は間違っていました。それでは私が気になるのはこれです。グローバル流動性に関して韓国の Webtoon 産業に危機が訪れた。多くの人が失業者になった。この問題は承知しました。ではグローバル化による地殻変動はなぜ起こらなかったのか。その理由は、思ったよりグローバル化されませんでした。世界で Webtoon 漫画家がものすごく誕生していい漫画家になるべきだったのに、そんなことはなかったんです。新しい市場の創出と交流に対する地殻変動、これは起きませんでした。それで韓国漫画10年周期説を私が作ったんですが、これがだいたい今まで当てます。次もまた当たるかは分かりません。10年ごとに必ず起きなければならない理由はありません。質問があればしてみてください。
私がいつも絵を描いたら1ヶ月間他の絵を描くことができないのに、理由は次の絵を描こうとするときはもっとクオリティの良い絵を描こうとするからだと思います。私はこのままでいいですか？そうしたらこう考えればいいんです。その1枚が1ヶ月にもっと売れればいいんじゃないかな。売れれば何の問題もないでしょう。皆さんの選択肢が週刊連載誌だとすると、週刊連載は毎週80カットから100カットを描く必要があります。この基準より少なく描くと問題になります。しかも毎週描かないといけません。でもミケランジェロが壁画を週に80個ずつ描かなければなりませんか？ミケランジェロくらいならたまに描いてもいいんじゃないですか？そのように私がクオリティは高いけど速度が低いなら、それに合う領域を探せばいいです。その基準に合う領域が韓国になければ海外で探してもいいです。私の主張はどうせグローバルに行くべきだということです。それではこれを直すべきかどうか、これが問題かどうかは、これを一つの基準として考える必要はありません。私がそれを合わせていけば問題じゃなくて、むしろ長所になるかもしれないし、そこに私が当てられなかったら、これを変えるか失敗するかやらないといけないんです。変わるのも本人の選択だし、変えないのも本人選択です。だから状況、可能性、自分が夢見る未来などを多彩に考えて単純に考えないで、いい決定をしたらいいですね。私が本当に好きな広角機動隊の四郎正宗先生がアップルシードという漫画を描いてくださったんですが、4巻が86年頃に出たんですが、まだその次が出ていません。驚いたことにファンはまだ次の巻を待っています。待つだけの作品なんです。そうすることもできます。もちろん簡単ではないでしょう。世の中に簡単なものはありません。キャラクターを構想するとき、どんな要素を一番重視されるのか知りたいです。キャラクターデザインはデザインをする方法というものが存在します。しかし韓国と日本でキャラクターデザインと関連した方法を教えてくださいというと、一番多く出てくる話はこれです。シルエットで描いてきた時、キャラクターが区分されてこそ良いキャラクターデザインだ。果たしてそうでしょうか？有名な先生もそうおっしゃってますが、それはデザインをする方法ではありません。デザインのコツです。コツは方法ではありません。キャラクターデザインをする方法とは、私がドクターストーンとオリジンを同時に連載したんですが、2つの作品のデザインをする時間が5分しかありませんでした。週刊連載を2つもするのにキャラクターデザイン時間がないのは当然です。今話しているのはキャラクターデザインをするデザインの論のことを言っているわけでもないし、商業的なキャラクターの作り方とか素晴らしいキャラクターデザインのやり方を言っているのではありません。キャラクターデザインは実際にどのように行われるのかについての話です。意外と漫画でキャラクターデザインっていうのは何もありません。素晴らしいキャラクターデザインはゲーム業界でたくさん出てるんですが、漫画界は意外とやり方でやっています。私が普段こういうキャラクターを描いていました。そして次の作品で主人公でこのキャラクターを使います。それではせいぜいここにそっとこうしたり、少しこうやって髪の色を変えようかと思ったら、そういう風にこれをそのまま使ったり変装して使います。助演もこうなっているんですが、普段描いていたキャラクターである高校1年生のトップのキャラクター、どうですか？シルエットはほとんど同じです。これ以外は同じですよね。髪の色は黄色と紫にしましょう。髪の色以外はあまり変わりません。シルエットでほとんど区別がつかないけど大丈夫です。3番目のキャラクターも同じようにしましょう。今度は髪を少し変えてあげましょう。首に何かかけるのを一つやってあげましょう。これは隣の高校トップです。違いが微妙で区別がつかないけど大丈夫です。悪いことはありません。代わりに事前にたくさん描いておいてください。学校のトップだけが出てくるという法はないじゃないですか。老人も描かなければなりません。
老人も3種類くらい前もって描いておくといいですよ。小痩せの老人、丸い老人、将軍の感じの老人、これくらい描いて少しずつ変えて使うとキャラクターデザインはあまり必要ありません。これくらい追加しても違いますよね。こんな風におばあちゃん、子供のようなキャラクターたちをあらかじめ準備しておくとキャラクターデザインを頼りになります。自分の絵の実力に自信がない場合はどうすればよいでしょうか？自分の絵の実力にはいつも確信がありません。一度も確信があったことがありません。実は私たちの漫画界というのは最高コンテンツの多様性を持っています。こんなに多様な理由はコンテンツビジネス全体の非常に重要な部分を占めており、一 IP 供給者の役割をしているからです。そのため他の分野がより多様になることができません。日本の漫画の例を挙げるとエッセイ漫画だけでもあらゆる種類の漫画があります。さらには溶接素材の漫画もあります。映画がこんなに多様なことができるでしょうか。溶接素材の漫画が面白くて人気があればいい IP だと思って映画を作ります。ですから一 IP 供給者である私たちが多様でなければなりません。いろんなスタイルが集まっていろんなスタイルを作るのが我々の世界が人類に貢献する方法です。誇りに思ってください。しかしその多様性が作品として発表されるためにはシステムがそれを助けないといけないし、その多様性を尊重し読者の尊重も必要でしょう。背景を描くとき、実際にある場所なら資料を見て描けばいいのに、ファンタジーのような背景はどのように描けばいいですか？実際に存在しない背景を描くときどうするのか。最も簡単で効果が確実な方法はさまざまな実際の背景を組み合わせることです。アバターのような映画を考えてみてください。中国のどことオセアニアのどこを組み合わせて増やし減らし追加し抜くなどの作業で地球外惑星の世界を作り出しました。したがって実際に存在するものを組み合わせる方法はとてもいい方法です。それでは本当に存在しない世界を作るためにはどうすればいいのか。資料写真さえない世界を作りたいときは私が好む方式は科学知識を使うのです。物理学や土木工学に関する知識等を活用するにあたり、例えば高さ200キロの火山がある、ここは火山のカルデラが100個ぐらいあるよ。こういう時はこれに関する科学知識を使ってどうしてそのような形が自然な形になるのか、堆積と風化はどこでどのように起きるのか、この程度の岩石の強度ならこの部分はどうなるだろうか、こういうことを反映するのです。絵というものは私たちが世界を理解する方法です。世の中を理解してこそ描くことができます。絵を描くには科学の知識だけでなく知識を積まないといけません。存在しないものを作り出すことは容易なことではありません。それで科学知識を使うことをお勧めします。こんな方法が難しければ簡単な方法を一つ例を挙げます。ひっくり返す方法があります。地と空をひっくり返す、こっちとあっちをひっくり返す、上から下にひっくり返す、右から左に変える、こういうシンプルな方法もあります。 SF 的な都市を作るのに絶壁にこうやってビルがあります。これは科学知識とも全く関係がないですよね。でもこうやって90度回転するだけでも存在しない新しい世界が作られるじゃないですか。詳細なディテールは資料を参考にすることもできるでしょう。そういう方法があると思います。そしてもう一つだけ言いますと、皆さんが背景を普段想像するのが好きだったら人物を描く方法のように背景を描くこともライブラリーができるはずです。そうなったら早く描くこともできるし、全て私のものになります。このライブラリは非常に重要です。さまざまな要素に対する背景も少しずつ描いてみて観察しながら練習しておけば自分だけのライブラリーがいくつかできて、それは私が背景を描くとき強力な財産になります。締め切りをする時もすごい力になると思います。
私が韓国の漫画家として生きていく中で、なんで私と私たちの仲間たちはこんなにまで大変なことがたくさん起こるかな。こういうことをたくさん考えたんです。でも私が2015年にボイチ .com というのを作って、世界中の漫画家志望生と連絡を取ってみました。でも2016年にあるモロッコの漫画家志望生にこういう内容をいただきました。私は日本で漫画家になりたいです。しかし私たちモロッコは漫画界もなく本も出版されません。日本語学院を行くためのお金を稼ぐためにイタリア語を勉強してイタリアでアルバイトをしています。この言葉を聞いて私はとても心が痛かったです。この方は漫画を勉強するためにイタリア語を勉強してイタリアに行ってバイトをして、そのお金で日本語の塾に入って日本語を勉強した後にその時から漫画を勉強しなければならないんじゃないですか。モロッコで生まれた漫画家志望生だという理由でここまでするべきでしょうか。この学院に入るために2つの外国語を勉強して2つの国を移動する必要があると考えてください。その全ての費用を皆さんは自分で稼がないといけません。それで返事を、私たちが間違ったみたい、モロッコの漫画界があれば解決するだろう、帰って待ってればここで何とかする、そうやって話したんですが、それがもう9年経ちました。その9年間、私がいろんな人たちに世界漫画の可能性について話しましたが、モロッコではまだ何も起こっていません。世界の漫画家志望生たちをその後も YouTube と X を通じて疎通してみました。彼らと話してみて思ったのは、漫画界があるということだけでも世界でトップティアです。私も皆さんも世界的に見ると幸運児たちです。大ヒットする作家になるかもしれないし、とにかく30年間ずっと漫画を描くこともできるし、1年に2万人近い雇用チャンスもあり、こんな立派な教育機関で皆さんを大切に思う院長に出会うこともできます。私が漫画家をしながら感じたことですが、大変なことは何としてもやり過ごすことができます。皆さん絶望しないで、作家として生きて諦めずに、私は実力がないんだ、こういう心配はしないでください。努力しながら漫画を好きになって生きていけばいいです。講義はここで終わりにしたいと思います。長い時間ありがとうございます。